はい、皆さんこんにちは、ユートピアです。今回は前回作った基地に戦車を入れたことの紹介と、あと仮拠点の紹介、そして普段持っている持ち物の紹介です。まず最初はこのような戦車を入れましたよというのだけ伝えておきたいと思います。はい、お次はですね、ここの道を行くと仮拠点があります。仮拠点の前にヘリポートがあるので、そちらを紹介したいと思います。ここから少し道が長いので倍速をします。村の家を借りて仮拠点を作っています。まず最初はこちらがヘリポートです。家はこんな感じになっています。こちらに地図と時計があります。ベッドがあって、ここは作業スペースになっています。明かりは下に埋め込んでいます。はい、普段持っている持ち物はこんな感じです。ダイヤの道具があって、銃があります。そして空いてるスペースに燃料、それから人参、食料があります。ご視聴ありがとうございました。次回は、本拠点を作っていきたいと思います。